さて、名もなき残骸よ。名前なら私は明智。違うだろう。壊れたものに名称など不要だ。そうだな、やはりこれがいい。 K からは名前をもらおう。魔王を討ち取りし英雄、明智光秀の名。時の流れに取り残された逸話上の宝、この手の上に飾る価値はある。これで K にはもう何もない。もう人にもなれはしない。這いずるもよし、朽ちるもよし、 K が選んだそれこそが真理。ではさようならだ。あなたの言いたいことよくわかりますと、この私のことを知りたいのでしょう。その通り、私は天界、誰よりも命の価値を知る者。安らかにお眠りなさい。人の死を見とること、痛むことが、こんなにもたまらないなんて。あなたを愛したい、あなたを慈しみたい。さあ、その心をさらけ出し、私と共に微笑み合いましょう。ようやく答えを見つけられそうな気がします。そう、私は間もなく完成する。お相手しますよ。どこにでもいる階層がね。誰もかも私を静かに歩ませてくれない。己がこれほど情深いとは思いませんでしたよ。この場での挨拶など一つですね。さようなら。今は誰の姿も見たくはないのです。下がりなさい。手を怪我するのは私一人で十分。どきなさい。今は私だけの時間です。ここは海の底、息苦しくて仕方ありませんね。加減はお手の物です。今までも、これからも、これほどまでにそそる舞台はいつ以来か。エンマよりは優しいと自負いたしますよ。戦という呪いから解放して差し上げます。逃げないでください。私がとても寂しくなる。
死こそが人を輝かせる。そう思いませんか。譲り渡してくれたのですね。これは心が広い人の世の体現。まことにご苦労様です。この世には何種類の幸福があるのでしょう。生きることも死ぬことも共に等しく喜ばしい。少し一人にしてくれるとありがたいのですが、あなたも私も血は赤色、つまりお仲間です。その目は私を人と認めない目だ。一つお尋ねしますが、飽きませんか。私の顔に見覚えでも。きっと気のせいですよ。ムクロが並ぶこの世で最も嘘のない光景ですね。安心なさい、気絶させただけです。あなたの死がもたらしたのです。この胸に熱き感慨を楽しめばいいのです。与えられたこの時を。なりたい己となりなさい。教えるとすればそれだけです。理智など捨てましょう。快楽に溺れなさい。浄土は心地よきところです。恐れずにお行きなさい。死こそが人を輝かせる。そう思いませんか。私が受けたまわります。この世すべての死と喜びを。蹂躙。そう、これが私に課せられた修正。あなたを殺したくなどありません。心からね。死を忌まないであげてください。彼らは何も悪くない。命儚き皆さん、私と共に笑顔になりましょう。ああ、やはり説得など通じないのか。怖い怖い。私を助けてください。あなたの体はどんな感触でしょう。悩ましいですね。仮面を脱ぎ捨てたくはないのですが、前に出過ぎてしまいましたね。怖い怖い。供養の場もつきませんね。忙しい。鎌に血。いいえ、あなたの見間違いですよ。清らなる赤き雨を。一つの束に皆さんまとめて弔って差し上げます。ここまでですね。二度死ぬのも悪くはありませんが、私にはまだやり残したことがあります。ではこれにて。